みんなびっくりしたような顔してますよ。昔はな、優しい日本の人がいっぱいいたんだが、追い出されてしまってな。お墓もありますしね、思い出だっていっぱいあるでしょうに。必ず帰ってくるさ。会いたいな。隣に住んでたよしこちゃんに。何寝言言ってんの。私もまだまだ老け込んでいられないわ。エアロビクスでもして若返ろうっと。サバキアのあのまこささ元気かしら。そう、前を通っている皆さん、早く吉田茂さんとスターリーさんに話し合ってもらってよ。いつまでも待たせないでよ。頼みますよ。